ママ顔映っちゃう。どこにひねった？いや、こうなっちゃった。取ろうとしてうわーって横に倒れた。ママカメラ買って。燃料ここに入れたいの。入れて。熱くないから普通に入れていい。これだ。ほら来た。美味しいだろうな。このここから。ママ、パパ、これ水にさ、ちょっと濡らす。なんで？ここにさ、アメンボ乗せたいんだ。おりません。そろそろ食べていきます。ガラス。溶ける。いいよ。いただける。あとさっきのさつまいも全部取る。あ、そこの椅子にちょっと置いてある。細いのばっかりなの。いいんだ、細くていい。ここやっちゃダメ？いいよ。じゃあ、なんでそんな、なんでそんな投げるの。ビビってんの私。だからこうやって普通にここ口から入れる。怖いんだよね。どんな入れ方してんの。入ってない。すごいね。ああ、入ってない。パパの周りに枝いっぱいあるけど、どうして使わないのパパ。今取ってるから。アイスの棒があった。パパ、アイスの棒があった。これ？ちょっと慣れてきた。これ木だよ。流木みたい。火が小さくなると安心。うわ、炭みたいな色になった。燃料がなくなると。早いね。炭だとこんな炎は出ない。ほらまた出る。ちょっと入れると出る。いいよ。はい。なんかちょっと慣れてきたよ。パパも入れたい？入れたい。はい。はい。なんか炭がちょっと違う。炭はじっくりさ時間をかけて火が出るけどさ、薪はすぐ燃えるね。そうそう。
感じがする。寒かったけどなんかあったかい。さっき寒かった。だからあったまる。ラン取れるんですよ。ねえ見て、これあった。これあった。何泣いてんの？これさ、なんかこれコロンってやってて、ここにすっごい痛かったんだわ。だってここだよ、パパ見てよ。こうなったんだから。何？ラムネ？ねえどうなってるここ？ねえあんここどうなってる？ちょっと赤くなってる。ちょっと火が盛り上がってきてる。怖いよ。火が上がってきたから怖いパパ。これで入れる。いいよ。それでいいよ。火に当たってもいいの？大丈夫大丈夫。そうそう。火があった。ちょっと怖いからこれ。砂が入ってもいいのそこ？うん。そういえば灰になるんだ木は。そう。これまた燃えてきた。あもっとぶっといの入れてぶっといの。あ、でかいの？アイスの棒があったよ。いいよ入れて。アイスの棒はすぐ燃えちゃうね、薄いから。薄い。怖いちょっと。パパ、ちょっと怖いよ。石入れたら燃えない？石は。うん。本当入れてみてもいい？うん。ダメやっぱり。石ダメだよ。あん怖いからこれで入れてる。もえもやる？でもやらしてよ。手で入れてきてよ。あ、ゆい手で入れた。ちゃんと、ちゃんと入ってないけど。